こんにちは。バーチャルeゲーマーです。バチャンチョ、日本信号、ミニチュア陶器コレクション。300円、全5種。これは、皆さんの道路通行を、強力にバックアップし、安全を確保してくれる、頼れるお友達であるところの、あの信号機が、ボールチェーン付きのマスコットになったものです。ラインナップは、まず車両用信号が24分の1スケールで2種類。そして歩行者用信号が、18分の1スケールで2種類。さらに歩行者用押しボタン箱が、5分の1スケールで1種類です。そしてここがポイント。日本信号株式会社の、商品化許諾済み。日本信号株式会社は、信号機の製造を行っている企業です。そことタカラトミーが、協力タッグ。1回だけしか回せず、押しボタン箱でした。2、3回やりたかったんだけど、小銭がなく。しかしながら、欲しかったのはこれだったので、まあ良かったと思います。気になるクオリティは、まず管理用のシールが、バッチリ再現されています。許諾取得済みゆえの、ディテールの細かさですね。さて、すべてのラインナップには、何かしらの光る仕掛けが、組み込まれており、種類によって、赤信号が光ったり、青信号が光ったりします。そして、これはもちろん、お待ちくださいが点灯します。かわいいですね。ボタンをカチカチして、つけたり消したりできる。そして、いくらカチカチしても、誰にも咎められない、極楽。っていう物です。四角くてすべすべのボディに、シルバーのピン、赤いボタンと光る文字。かなり可愛く、そしてよくできています。押しボタン箱って、こんなに可愛かったんだな。買ってよかったな。一緒にいろんなとこ、行きたいな。なんかおそらく個体差で、ボタンがやや左に傾いてるのが、若干気になりはしますけど、まあ。あとこれ、電池はどうやって変えるんだろう。ネジ穴とかなくて、びっちり閉じてるんだよな。って商品です。自動車用と歩行者用の信号機については、私、手に入れられなかったので、何とも言えませんが。それにしても、この押しボタン箱はよくできています。私が、信号機のおもちゃに甘いってのもありますが。キーホルダーっていうのも、なかなかいいところで、信号機のカプセルといって、他にもあるんですけど。これは値段の割に、ミニチュアとして、かなりよくできているように思います。立体化しようとすると、付随せざるを得ない電柱部分が省略できるので、その分出来が良くなってるのかな。っていう具合で、少なくとも押しボタン箱は、おすすめできます。回し、身につけ、信号機と一緒に旅に出て、信号機と一緒に信号待ちをしましょう。バイバイ。